哎，搞到这样了。哇，你就完了。ダブルヘッドしたやつ。俺が見た時はフリップとちょっと。めっちゃおもろいじゃないですか。全然おもろなかったよ。あ、そうですか。横から見てたら全然おもろない。レッドレッド。それはいうことじゃん。相手のコートが広いやろ。自分のコートも広い。
いらんことはない。ただあかんけど、もうちょっと待って。するけど甘いわ。
になろうぜ。ああ、そう。あれ、水じゃんけ。どこにしあれ。誰の？終わってほしいと思ってしまったな。うわっ。いやまあ最後も以外やわ。ああこんなのだね。もうか。6。うわー最後の1本はしゃあない。あとやあとの2本。いいね。
動画一回区切っときますあ、残んはいはいはい、腕よ腕よ腕よ、チキンなよ腕よ。見てまうな見とれてるんやろな。いや、入るかは分からんからちゃいます。なんか見とれちゃってるわ。あー、どこ行ってる。
それでそれそれ無理やろさすがにさすがに無理やろかっこいい同率ぐらいやろあのホール自動はちょっと惜しかっただいぶ伸びたまあまあ実力実力ワイコっすねこれねこういうとこ狙ってきよるな。
と上抜かなあかんよな。